私練習するのはヨロレイレイっていう感じです。はい、あとは瀬川栄子さんのモノマネとかをしてるとできるようになります。はい、なんもだんまだっけ。このねちょっと鼻かける感じ、これちょっとカット。例えば歌う時に一行一行で抑揚をつけるとすごく良くなります。例えば I love you、 ここで例えばラブに重点を置くとか、そういう歌い方でこう一行ずつ抑揚、どこにこうポイントをつけるかをつけていくと抑揚がつくのと、あとは一曲の中に、ここがクライマックスっていう自分のこうなんていうんですか、ポイント、ここ盛り上げたいみたいなところを感情と一緒にグーッと出すと一曲の中での抑揚がつくと思います。子供抜きで美味しいものを食べに行く、はい、ほとんど英語ですね。私がブチ切れたら日本語になりますけど、はい奄美大島、僕奄美大島好きで昔なんかよく行ってたんですよね。バニラエアができてから。音楽的にも神秘的なところなので、はい、ちょっとまた行きたいなと思いました。はい、苦手なこと、人の話を聞くこと多動性なところがあって、こうなんか次から次へとね考えてる、次のことを考えてるので、こう座って人の話をゆっくり聞くっていうのが、なんかやんなきゃってなっちゃうっていう、ダメですね。はい、あります。はい、子供の頃の一番の思い出、でも今思うと、弟とめっちゃ喧嘩したっていう、その大喧嘩した思い出がすっごい残ってますね。はい、AJ でした。ずっと私ファンクラブ入ってて、 AJ のファンクラブ、 AJ なんかその一人選ぶんですよね。だからそうすると AJ の顔にこう切り抜かれた CD が届いたりして、で AJ が好きでした。はい、サーフィンちょっとやってみたいなとずっと思ってるんですけど、行けてないですね。はい、ギリシャ、はい、アレサ・フランクリン、ブラジル人で最近ちょっとプレイリストでいいなと思ったんですけど、チム・マイヤというアーティストがいて、なんかこうブラジルの70年代のアーティストなんですけど、最近ちょっとプレイリストに聞いてて、何この人すっごいかっこいいと思ったら、ブラジルのファンクをやる70年代のチン・マイヤという、はい、アーティストです。はい、最近お笑いしたこと、娘がねキャビンアテンダントのモノマネをしていたので、ちょっとお笑いしました。はい、使ってるスキンケア季節によってちょっと変わるんですけど、大体は、メナードさんのリシエルっていう、それを使っていることが多いです。はい、なんか3人って私すっごい難しいと思ってて、私も経験あるんですけど、3人になるとなんかこう2人になってこう、悪口言うとかじゃないけど2-1になることがなんかどうしてもあるなっていうのをすごい思ってて、最近それも考えてたんですけど、やっぱりなんかどっちが本当の友達かを見分けた方がいいと思います。どっちも友達なんだけど、1人ずつと会った時に自分とどっちがこうなんか話しやすいかとか、こう自分が打ち解きやすい方っていうのが多分本当のリアルな友達なんじゃないかなと。だから3人になるとこう2-1になっちゃうので、なんかそういう友達関係をちょっと気づいてみて、なんかもしくはもうその2人違うと思ったらもう離れる、それがいいと思います。はい、違う友達を探してください。はい、ですね、つまりの PV 自体はちょっとストーリーがあるので実話じゃないんですけど、歌自体はちょっと実話から、はい、基づいて作られた曲です。はい、サーフィン、はい、すっごいメイクしてたんですよ。高校の時赤いアイシャドウとかを入れて、なんか高校に行って、でも勉強すごい好きじゃなかったので、ずっと授業中ごめんなさい先生、音楽聴いてましたはい、ですね、ソウルフルワールドっていうピクサーの、ジャズミュージシャンの映画があって、ちょっと不思議な映画なんですけど、それ最近見た映画で結構なんか面白かったですね。はい、今ここのお家を貸してくださってるオーナーさんがなんかまさにその語学系の、勉強されてる方で、うちの主人が英語で私が日本語、それだけをちっちゃい頃から喋りなさいと。要はお母さんの母国語、お父さんの母国語でずっと喋っていたんですね。でうちの娘はちょっと他の子よりも言葉が始まるのがすごい遅かったんですけど、急にどっちも話し出したんですね。なのでもしこうそういう環境がある方は、自分は英語、日本語っていうふうに分けて教えるとすごくスムーズにいくんじゃないかなと、はい、思います。はい、行きたいですですね、アレサ・フランクリンのレイディーソウルというアルバムがすごくいいですね。あとは、スティービー・ワンダーのキー・オブ・ライフですね、私の。でもう一枚はね、マライア・キャリーのミュージックボックスかな。はい、私の大好きなアルバムです。はい、弾
声、そうですね、なんか結構安定するのが難しいので、もうずっとロングトーン練習してました。みたいな感じでずっとロングトーンを練習して、声のその響かせ方をちょっと自分なりに研究してかな。はい、ロングブレスで練習するとできるようになるかもしれない。はい、なんだろうね、最後の沖縄そばわかんないけど沖縄そば食べたいですね。はいはい、いきますそうですね、やっぱビールかな。まあでも季節によりますね、変わりますからね。はい、ビールか白ワイン、発泡白ワインかどっちか。はい、ベース、ベースすごい興味ありますね。やっぱりこうベーシスト好きなんですよね。こうやっぱりベーシストっていうだけで切ってこうなっちゃうんで、なんか自分がベース弾いてみたいなと、はい、思います。なんかそこまでこう通ってきてるわけではないんですけど、やっぱりそうですね、大人になってからかな。ポップミュージックやっぱすごい好きなんですけど、クラシックジャズもね、やっぱ勉強すると面白いなと思いますね。はい、好きです、あんまり好きじゃないないや別にミュージカル自体がどうっていうんじゃないんだけど、どっちかというと、まあ、ライブコンサートの方が好きかな。映画もうダメと思ったやつはすぐ寝ちゃいますね。で演劇とかも行ったことがあるんですけど、もう話が難しかったりするともうこうなんか寝てたでしょって言われたことがあって、みたいなね、気づかなかったっていう。ちょっとやばいですね。やばい、誘わないでください。はい、私を誘わないでください、はい、ですね、2個あるんですけど、一つはティーっていう紅茶のティーって書いてティーで、カリフォルニア発のブランドで、結構デザインが私が着たい服みたいなデザインがいっぱいあって、それの子供バージョンで可愛くて買ったりとか、あとは H&M ですね。よく使えるっていうか、もう本当にキャラクターものもいっぱいあるので、娘も喜ぶしお母さんたちにも経済的っていう、はい、この2つはよく使います。はい、最初ニコラちゃんにしようと思ってたんですよ。なんか知らないんですけど、だけどこう途中で生まれる直前で、いやニコラじゃないと思って、こう名前のそのサウンド感でソフィーがいいと思って、はい、もう独断で決めました。まあ、関東に住んでる兄弟だと半年に1回とかで、なかなか会えない兄弟だと1年に1回とかですかね。会うとまあお酒を飲んで昔の話をするみたいな。アニメスラムダンクですかね、やっぱね。はい、漫画も好きでした。はい、そうですね、肩肘張らずというか、なんかリラックスして今は自分のペースで、はい、音楽活動できてるかなと思います。モエレ沼公園という公園があるんですけど、そこが結構好きで、あとは、ジンギスカンが好きです。はい、移住して困ったことね、ほとんどないんですけど、やっぱ通勤時間だけがちょっとこう長くなったので、その時に何をやるかっていうことを考えたりね。まあそうですね、それぐらいかな。あとは本当にいろんな恩恵をいただいております。はい、マイケル・キワヌカっていうイギリス人がいるんですけど、すっごい素敵な歌を歌うので、いつかお会いしてみたいなと思います。はい、旦那さんとはですね、荒脇フェスティバルっていうのに私出たことがあるんですけど、ソウルセッションで、その時になんか袖でこうごちゃごちゃしてる人がいるなと思ってたんですよね。で降りてからなんかこう名刺を渡されて、そこから出会いましたね。なので音楽フェスで出会いました。はい、飲んだら喋らないっていうのはちょっと嘘でしょって顔してるよねなんかありませんでもまあ、本番前はやっぱり飲まないっていうのはありますけど、それぐらいいつも変なとこで笑うんですよ。このね、なんかそこツボなんだっていう七転び八起き好きなんですよ。はい、好きなんですか？好きです。七転び八起きが、はい、まあね、何回でも立ち上がっていくぞっていう。はい、誰？デイビッド・ベッカム。はい、かっこよかったですね。はい、何度もありますなんかね、自分はいい賞だと思ったのに、なんかその時全然良くないって言われたり、なんか今日ダメだと思ってたのにこうめっちゃ良かったよって言われたり、もうその時に合わないんじゃないかっていう、この自分とのこのなんていうんですか、差みたい。でもそれがすごく分かんない、不思議だなっていうので、まあだからこそやり続けてるのかなという気もしますけどね。はい、ヘビメタちょっと
やってみたいですね。あれめっちゃ難しいと思うんですよ、ヘビメタの世界。ベースを形にベース無理無理無理、めっちゃ難しいですか。ドラムベースとギターもそうですけど、もうハイテクなんです。本当に。はい。娘ですかね、やっぱね、出産したこと。はい。あんまりちっちゃい頃から考えたことないですけど、もしやるんだったら音楽の先生とかはちょっとやってみたかったですかね。はい。頑張ったね。過去形なのね。これからこれから言うってこと？ 20 代の自分にですよね。そうあ、そういうことか。頑張ったねじゃなくて。まあいいよねぎらいもありで、ね、大好きなんですかね。頑張れよ。どっちかしかないよね。もうひどいね。まあ、結局頑張れよ。頑張れよか頑張ったね。はい。娘が出た後飲みすぎないことですかね。はい。男ですかね。頑張れよかな。わかんない。もうそれしかないもんね。頑張れよしか。なんかあったら電話しなさいかな。わかんない。そんな感じ。基本やっぱ頑張らなきゃいけない。そう頑張って。いつも福原美穂の YouTube チャンネル、ご覧いただきありがとうございます。いいね、シェア、そしてサブスクライブの方もどうぞよろしくお願いします。